今から10年ほど前のこと、付き合っている彼女と同棲を始めた時、アパートで起きたことです。そのアパートはだいぶ古いのですが、部屋は広く、日当たりも良く、気に入っていたのですが、一つだけどうも風呂場が苦手でした。彼女は感じていなかったようなのですが、風呂場だけ妙にカビ臭く、薄暗く感じていました。そしてこれは勘違いかもしれないのですが、時々ドアを閉めたはずなのに開いていることもありました。ある日の夜、眠っていると耳鳴りがしてきて、体の自由が効かなくなり、金縛りになりました。すると、お風呂場の扉が開き、中から女性が出てきて、こちらに歩いてくるのです。女性は顔をかなり私に近づけ、黒目のない目でじっと見ているのです。私は恐怖でどうにかなってしまいそうでしたが、その時、隣で眠っている彼女が目を覚まし、え、誰？何してんの？と言って、私を揺すっている時、女性は玄関の方に歩いていくと消えました。やはりはっきりと見えてしまうと気持ち悪いので、そのアパートは引っ越しました。